こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。米軍と仏軍のクロスレッキ、シャルル・ド・ゴールに3月3日。F-18 戦闘機スーパーホーネットが到着しました。このクロスデッキ契約は日本も行う予定だ。それは護衛艦出雲に F-35B ステルス戦闘機をクロスデッキにて運用する計画。日本も F-35B ステルス戦闘機を42機購入する予定。だが、出雲を回収後、すぐに F-35B 戦闘機が来るわけではなく、F-35B 戦闘機が納品されるまでの間、米軍とのクロスデッキ契約にて、運用する予定だ。シャルル・ド・ゴールにしても、護衛艦出雲にしても、空母の数は明らかに増えてきている。英国にも空母はあり、クイーン・エリザベスなど西側諸国には、数隻所有している状況。シャルル・ド・ゴールには、カタパルトが装備されていて、伊豆、最寄り数十メートル長いだけだが、第7艦隊のニミッツ級航空母艦を小さくした感じといえる。護衛艦伊豆、モノ運用や米軍の共同軍事訓練には、今硫黄島を使って訓練を行っている。米軍もこの硫黄島でいろんな訓練を行っているのだが、近年、その硫黄島への距離が遠すぎるという観点から見直しが行われている。今現在、馬毛島という島で訓練などを行う方針が出てきた。その馬毛島という島は、鹿児島にほど近い立地にも第一列島線近くと。いうことで、有事の際に移動が簡単にできるとされている。では、この馬毛島を詳しく見ていこう。2019年11月末、現在の日本では、宇宙開発でよく知られた種子島にほど近い、そこから西方に約 12km 離れた場所に浮かぶ島が、軍事的、政治的に、世間の注目を集めることになった。この島、馬毛島という名称で、行政区分け上では、鹿児島県西表市にあたる島なのだが、1980年以後に、一時的に無人島となり、その後は、所有する企業の従業員が居住し、再び有人化した経緯を持つ。そんな馬毛島の名が、報道によって注目を集めたのは、所有企業の従業員がいなければ、事実上の無人島と化していたこの島が、一躍、日本とアメリカ双方の軍事上から、非常に重要な意味を持つことと、なったためだ。今回、馬毛島の名が取り沙汰されるようになったのは2007年のことであり、その用途として、現状は東京都に所属する硫黄島で実施されているアメリカ海軍の航空母艦艦載機の訓練の代替先と報じられたことに端を発する。このアメリカ海軍の航空母艦艦載機の訓練とは通常 FCLP と呼ばれているものであり、陸上の滑走路を航空母艦の飛行甲板に見立てて艦載機の離発着を行うもので、
航空母艦載機の運用に必須といえるものだ。現在日本に展開するアメリカ海軍の第7艦隊はその航空母艦艦載機の所属を山口県の岩国基地に置いており、ここから硫黄島までは約 1200km ほども距離があるため、馬毛島に白羽の矢が建てられたのだった。岩国基地から馬毛島までの距離は約 400km ほどであり、現状の硫黄島までと比較した場合の搭乗員の負担軽減はもとより、その近さからは時間的コスト的な利点も大きいことが現実味を帯びさせた。こうして2011年6月には馬毛島の 99.6% を所有している企業、残り 0.4% は西表市が所有と防衛省との間で交渉の合意が取り交わされ、さらに日米安全保障協議委員会における共同文書にも明記されるに至った。またこうした動きと並行して2018年7月には海上航空旅自衛隊による使用も検討されていることが報じられたが、すんなりとことは運ばず、地元の種子島や屋久島での反対決議可決や所有会社との契約問題が表面化した。こうした地元自治体に対しては日本政府として継続して理解を求める方針が示されたが、2019年1月に所有企業との間で160億円での買収に大筋の合意が得られた後、同年5月には一旦白紙撤回されるなど混乱が見られた。その後2019年11月末に再び160億円の金額で交渉が合意したとされ、馬毛島の所有企業によるお家騒動がこうした日本政府との間の二転三転する交渉合意をめぐっての契約トラブルを引き起こしていたことが明らかになった。そもそも馬毛島にこうした日本政府からの買収が持ち上がった際には、当初島の価値としては45億円相当だと積算され、現在合意に至った160億円という価格そのものに疑義を唱える声も野党などから寄せられていた。一説には馬毛島を所有していた企業は400億円という足元を見た価格を提示していたとも報じられ、ここに同社のお家騒動や経営悪化をめぐる破産問題などが絡み、当初予定された2019年度末までの買収ができない事態となった。160億円という馬毛島の買収価格は、確かに 8.2 キロ平方メーチルという同等の面積が決して狭くはないことを考慮しても、事実上の無人島として絶対的な価格としては高額な印象も拭えない。しかしアメリカ海軍の航空母艦艦載機の訓練代替地としてや、海上航空旅自衛隊の拠点としての活用を鑑みた場合、個人的には相応の価値を持っている意味のある160億円だと感じるが、いかだろう。ただし、
馬毛島のこれまでの所有企業の意図や浮上してきた案件との絡みを考えると、政治的には極めてグレーな存在であったということも事実としては踏まえておく必要はあるだろう。そもそも馬毛島の騒動は、今は大手銀行に吸収合併された金融機関によって1974年にまずレジャー施設として開発することを目的に買収され、この計画が進む間なった後に国の石油備蓄基地として名前が浮上したことが始まりだった。この石油備蓄基地計画も別の場所に決定したため、馬毛島は宙に浮き、次に1983年に時の防衛庁に対し自衛隊のレーダーを設置する候補地として制海工作が行われ、1986年にその汚職事件が明るみに出て所有先銀行が消滅する事件を引き起こした。こうした経緯を経て、今回政府と買収に合意した所有先企業が1995年に入手したのが馬毛島であり、最初に浮上した石油備蓄基地以降、何らかの国の施設に転売して再起を得る目的があったことは想像に難くない。ただ反対する地元の声もあるものの、実質的に無人島であることは、沖縄にアメリカ軍基地が集中しているような状況を鑑みれば、ぜひ有効利用する方が正解ではないかと感じられてやまない。